日もよろしくお願いします。ドラゴンズ島やっていきます。火山の噴火に伴う地震で手に持っていた薬瓶を落としてしまったらしい。男は地面に顔を近づけ、泥と混ざった薬の液体をペロペロと舐めている。老人は道端にうずくまり、ピクリとも動かない。手に薬瓶を持ったまま息絶えているようだ。火山が噴火したことを知った老婆は、この島はもう終わりだと言った。その表情には、何かから解放されるような嬉しさがにじみ出ていた。女は火山の噴火や地震のことは知らない様子だ。なんだか地面がずっと揺れている気がする。ジルバはどうやら不在のようだ。夕飯時、静かに食卓を囲む仲間たちだったが、クロエが唇を切る。ドラゴンが倒された今、私たちはこれから何をすればいいのか。おとなしくしてればいいよ。暴れなくてね。暴れないね。どうしよっか。君はこの島のことをもう少し調べたいと言った。するとブルーノも、ここは薬の総本山と呼ばれた場所、まだ何か隠されているはずだと同調した。白の教団の本当の目的はドラゴンの捕獲だった。しかし白くはドラゴンを殺してしまった。この島とドラゴン、そして薬の真実について、白の教団はまだ何かを隠している気がする。白の教団連中を追うにせよ、島のことを調べるにせよ、まずは何らかの情報や手がかりが必要だ。クロエは村の管理人ならこの島のことにも詳しいのではないかと言った。君たちは一晩休んでから村の管理人のもとを訪れてみることにした。ようこそと、この村の村長兼管理人であるジルバが出てきた。君たちは火山で起きた出来事をつぶさに話し、この島のことを教えてほしいとジルバに頼む。
するとジルバは、なるほど、ドラゴンの涙が薬の根源だったのかと思い当たる節があるようだ。この島で薬を作っているのかと君はジルバに尋ねた。ジルバは一瞬固まったが、やがて静かに口を開いた。この島には白の教団が管理する薬工場とも呼べる場所があること、そしてこの村は薬工場から日々運ばれてくる新薬を人体実験するための施設であること、この島と村の真実を知り、君は再びジルバに向けて質問を投げる。じゃあドラゴンはその工場で薬を、と君は再び質問した。きっと白の教団が無理やり作らせていたのだろうとジルバは答える。だから白の教団は逃げたドラゴンを捕獲したかったのかと、ブルーノはガテンの言ったような顔をした。となると、なぜシロクは教団の意図に反してドラゴンを殺してしまったのか、まだ真相は闇の中だ。新薬の実験とはどういう意味なのかと君はジルバに問いかける。世の中に流通している白の教団製の薬は全てここで実験を経てから出荷されているそうだ。この村に住む連中は様々な新薬を投与され続けた結果、みんなおかしくなってしまったらしい。自分は教団から村の管理人を任されたため、人体実験の対象外にされたとジルバは言った。この島から逃げ出そうとした村人たちはみんな白の教団に捕まって、とジルバは顔を伏せる。ひどい話。ジルバの話を聞いたクロエは沈痛な面持ちだ。この村の西の外れに空き家があるだろう。ずいぶん昔の話だが、あそこには4人の家族が住んでいてな。ジルバの話を聞くうちに君は顔色がどんどん悪くなっていった。その空き家で確かめたいことがあると、君は神妙な面持ちで言った。いつになく沈んだ表情の君を見て、クロエ、リリー、ブルーノは無言でうなずいた。古びた空き家の前に立った君たち、随分と長い間誰も住んでいないようだ。君は扉を開け家に入ると、埃っぽい部屋の中をまじまじと見渡す。すると柱の低いところに水平な傷がいくつかついているのを見つけた。幼い子供が背比べをした後のような。柱に刻まれた傷の横には君とメルブールの名前が刻まれている。次の瞬間、君が心の奥底に無理やり閉じ込めていた忌まわしい記憶が溢れ出してくる。
あれメルグル、これ人間なのか。ああやっぱそうなんだ。しかも女の子。あまりのひどい出来事と薬の影響で君は記憶をなくしてしまっていたのだ。忌まわしい記憶をすべて思い出してしまった君はメルブールを抱きしめ涙をにじませていた。君たちの出自を理解したクロエ、リディ、ブルーノの3人はただその場に立ちすくんで黙っている。誰かに親を奪われた境遇に思うところがあったのか、クロエは涙ぐみながら優しく君に語りかけた。私たちは似た者同士だから今まで共に旅をしてきたのかもしれないと。君はクロエの優しさにほだされ静かにうなずいた。しかし君はまだやることがあると涙を拭う。忌まわしき記憶の中でおそらく白の教団であろう奴らが言った言葉、竜の涙の原液があればメルブールを人間の姿に戻せるかもしれないこと。いやーこれは戻ってほしいね。そしてこの島のどこかにある霊廟と呼ばれる場所が薬工場であること。霊廟に行けばもしかしたら竜の涙の原液が見つかるかもしれない。クロエは何かを決意したような表情で君に言った。あなたが目的を果たすのを私も共に見届けると。よし、そうか、言ってるから大丈夫か。
君たちの行く手を巨大な岩が塞いでいる。これでは先に進めないと足を止めた君たちの背後から、なんと白の教団の3人組が姿を現した。君たちはとっさに身構えた。すると白の教団の老人白磁が待てと制する。白の教団の連中はいつもと違う、君たちと小競り合いをする気はないようだ。その雰囲気を感じ取った君も武器から手をほどく。ちょうど彼らに聞きたいこともある。君はお前たちの本当の目的を教えろと言う。白の教団の白磁はもう隠す意味もあるまいと前置きして語り始める。白の教団はこの島でドラゴンを利用して作った薬を世界中に流通させ莫大な利益を得ていること、そして白の教団の真の目的がこの島から逃げたドラゴンの捕獲だったことを改めて明かした。もっともドラゴンがこの島にいたことは教団上層部だけが知る極秘事項で、女王バニラですら知らないことだという。君は火山でドラゴンを殺してどこかへ消えてしまったシロクのことを尋ねる。シラハは我々もシロクを探していると言った。シロクが火山で残したあの場所を破壊するという言葉、白磁はそれが霊廟だと踏んでいるそうだ。なぜシロクは教団の命令に背きドラゴンを殺してしまったのかと白羽は考え込んでいる。しかし霊廟に行くにはこの岩が邪魔だと白磁は道を塞ぐ巨大な岩を指さした。君が岩をよく見るとところどころ亀裂が入っているようだ。火山の噴火と同時に発生した地震の影響で岩が脆くなっているのだろうか。何らかの力を加えれば岩を壊せるかもしれない。君は筋肉自慢のブルーノに岩の破壊を頼んだ。するとブルーノが岩の前に身を立ちし、岩の亀裂をめがけて強烈なチョップを叩く。やるね。一瞬の静寂の後岩はガラガラと崩れ落ちた。白の教団の3人組はご苦労様とだけ言い残しそそくさと先に行ってしまった。冷たい奴らだ。
人の男が岩に腰掛けて休んでいる。君たちに気づくことなく熱心に何かを話し込んでいるようだ。君がこっそりと聞き耳を立てると彼らは盗賊らしいことが分かった。君は盗賊たちの会話をさらに盗み聞きした。断片的に言葉が聞こえてくる。戦利品はこの島の形がドラゴンの花の穴。どうやら盗賊たちは盗品の隠し場所を確認し合っているような。ドラゴンの花の穴と君は首をかしげたが、さらによく聞いてみるとどうやらこの島全体の形状がドラゴンの顔に似ているらしいことが分かった。君は持っていた紙に急いで話の内容をメモするとこそこそとその場を離れた。
危ない、と仲間が叫んだ。何かが君の顔面をめがけて飛んでくる。しかし君は動じなかった。仲間たちが息を呑む中、君は見事にその物体を手で受け止めた。ジャーロックに変身した。魔物が現れた。全身がしびれて動けないよ。気付け薬を使えば助けられるかもしれない。しかし君は気付け薬を持っていなかった。君はどうすることもできず、仕方なくその場を離れた。これも自然の掟だ。君はそう自分を納得させ、何もせずにそこを立ち去った。着付け薬買ってきますか。これだったらまた出てくる。
やりますね。Thank you.
解でした、すいません。霊廟入り口の扉の前に白の教団らしき服装の人影が見える。君はここを通してくれと頼むが様子が変だ。侵入者は殺す。白く様の命令。教団員たちは淡々とした声で殺すとつぶやくとこちらに襲いかかってきた。いきなりですね。120、90、190、蹴散らしましょう。
白の兄弟員たちは正気を取り戻したようだ。キョトンとした顔をしている。シロクから門番を頼まれた後、意識を失ってしまったらしい。催眠術にでもかけられたのだろうか。白の兄弟員たちはどこかへ去っていった。
一旦人間に戻してあげるからね。蹴散らしましょう。
なんだか不思議な力を感じる場所だ。ここは薄暗く周囲がよく見えない。足元に気をつけて進む。
マジか、レジスタなんだ。
ラッキーですね。
ラッキーですね。ラッキーですね。白の兄弟員が道を塞いでいる。こいつも雰囲気が少しおかしいようだ。これ以上は行かせぬ。
セレント。ラッキーですね。棘の生えた床を踏んでしまった。侵入者を阻む罠が仕掛けられているようだ。どんなもんや。地下1階と違い、部屋に明かりが灯されている。どことなく人の気配がする。また白の兄弟員が道を塞いでいる。侵入者は殺す。踏んでねえのよ、そっちが。さあ、戦いです。ラッキーですね。
い。また白の教団員だ。この霊廟に白の教団員は何人いるのだろうか。白く様の仰せのままに。
Thank you.
看板には、目に見えるものだけに頼るべからず、と書かれている。